皆さん、こんにちは。ひろきです。ご機嫌いかがでしょうか？私は元気でございます。まだちょっと酔ってますが、はい。そうですね。ちょっとビール以外のものは結構きますね。はい、はい。そうですね。はい。焼酎をおちょこで5杯ぐらい飲んだ後、日本酒を、冷酒を一瓶飲んで、はい。そうですね。って感じですかね。まあそんな飲んでないですね。そんな飲んでないですけどね。日本酒酔いますんでね、結構ね。その後、ウーロン茶3杯ぐらい飲んだんですけどね。お水も結構飲んだんですけどね。ちょっと睡眠不足のようで、ちょっと酔ってます。はい。そうですね。いや、今日はですね、今日はあんまり行動しませんのつもりだったんですけど、結果いろいろ行動してしまいまして。はい。まず宮崎神宮に行きました。はい。宮崎神宮はですね、多分鳥居から本殿までの長さで言ったら明治神宮の次に長いんじゃないかなと思います。境内もすごい広いですね。はい。平安神宮ってあるじゃないですか、京都に。あそこ後ろに庭園があるじゃないですか。だからあれがあるんで、平安神宮の方が多分敷地は広いんじゃないかなと思うんですけど、はい。逆に庭園部分を除いて考えたら、もう明治神宮の次は宮崎神宮って感じですね。はい。ものすごい境内も広いですね。はい。そうですね。はい。門が何個もありますしね。門と鳥居と門と鳥居とみたいな感じですね。はい。詳しくは私のインスタグラムを見ていただければと思います。はい。まあ、そこでお参りしまして、はい。神武天皇って書かれてるんでね、はい。お祭りしている御祭神の名前に神武天皇って書かれてるんでね、おお、最初の天皇だって感じですよね。はい。まあ、笠原神宮もね、神武天皇の、神宮としてはね、もちろんいいところだと思うんですけど。天皇になる前の神武天皇が住んでいたところが宮崎神宮でして、はい。まあ、そういう意味ではね、こう心を温めていた場所は宮崎だったということでね、まあでかい神社になっております。はい。笠原神宮にも行ってみたいもんですね。本当に奈良県ちょっともうちょっと旅しないとな。まだ見てないものが多いんでね。はい。そうですね。で、まあ、宮崎神宮行った後ですね、川南というところにある魚料理のお店、はい。まあ、唐揚げ丼もあるんですけど、頼む人は多分ほとんどいないかなと。あそこに行ったら、まあ、大抵は、まあ、御膳みたいなのを頼むんですけど、はい。刺身に天ぷらに海鮮丼に酢漬けに酢の物か。酢の物2つですね、そういえば。はい。でも、豪華な食べ物が出てきて、安くで食べられるんですけど、はい。そこで、まあ、魚料理を食べまして、はい。で、その後ですね、これもインスタか、もしくは私、ショーツに上げてるんで、見ていただければと思うんですけども、ものすごい変な仏像ばっかりある神社じゃない、お寺があってですね、これがですね、なんと、ちゃんと高野山の分派なんですよ。はい。勝手に作ったお寺とかじゃなくて、ちゃんと高野山の支部になってるんですよ。はい。そうなんですよね。はい。ちょっと、マジかっていう感じなんですけどね。はい。私の叔父が子供の頃、そこで像を作るためのお手伝いをさせられてたらしくて、はい。そうですね。そこ面白かったですね。まあ私は何遍も行ってるんですけどね。はい。一緒に行った人が楽しんでましたね。高鍋大師っていうんですけどね。はい。まあ、インスタか私のショーツを見ていただければ、どれぐらいやばいかがわかると思います。これ本当にお寺なの？ってみたいな感じになってるんで、はい。お寺の本堂、ログハウスみたいな作りになってるんでね。
これログハウスじゃねえのみたいな感じになってるんで これ本当にお寺かよっていう感じなんでね、はい、面白いっすよ本当に、はい、宮崎には変なもんばっかりあるなっていう感じですよ、はい。まあその後はなんか母の買い物に3つぐらい付き合わされて、宮崎の物価の安さに驚かされましたね、はい。えっていうような値段で売ってたんで、はい、びっくりしましたね本当に。え、東京じゃ倍以上するよねみたいな野菜がたくさん売ってあってですね、はい、もちろん鮮度は宮崎の方がいいんですよ、むしろ 作りたてなんでね、はい、そうなんですよ、はい、もうすごかったですね、野菜果物、はい、いわゆる青果ってやつですよね、青果。青果類がね、もうすごい充実してますね。お店もたくさんあってね。はい。そうですね。で、その後はちょっとリゾート道路みたいなところを、リゾートウェイみたいなところを走って、いわゆる、皆さんご存知のシーガイアですね。はい。あの辺の、こう、わざと蛇行させてる、はい。ゆっくりと走って景色をご覧くださいみたいな、それよそ見運転じゃねえかよみたいな、そういう 道を通ってですね、はい。それから自宅に確か戻ったんですよね。自宅に戻って、でまあ兄弟たちとおしゃべりして、はい。で結局ですね、今日はですね、夕食は久しぶりに、まあ私の連れと2人で食べました。はい、まあとうとう自撮りを、はい、っていうかまだ食べてなかったんだって感じに思われるかもしれないですけど、はい、ようやく自撮りにありつけまして、はい、まあ自撮りって言ったらここっていう店があるんですよ、宮崎には。はい、塚田農場じゃないですよ、ちなみに。はい、塚田農場じゃないここぞというお店があるんですよね。はい、まあ、そこで鶏の刺身を3種類、あ、4種類ですね。はい。鶏の刺身を4種類と、あとまあ、これだけ食えば十分でしょうっていうような量の、まあ、サイズの地鶏の炭火焼き。まあ、これは多分、彼女にはショックだったでしょうね。地鶏って硬いもんだと思ってたっていう感じでしょうね。地鶏柔らかいんですよ、新鮮だと。そうなんですよね、これはお店でしか味わえないんでね、なんと言えばいいのかな、もう、まあ値段もいい値段するんですけど、多分一回も冷凍してないはずなんですよ、落とした後、取り落としてバチンとこう、まあ殺した後一度も冷凍してないはずなんですよね、刺身とか地鶏の炭火焼きとか、もう鶏料理全般において、そのお店では一度も冷凍せずにチルドで多分調理してるはずですね。じゃないとあの柔らかさはちょっと出せないんじゃないかなと思いますね。はい、細胞を冷凍して壊さずにチルドでやるという、まあ、こだわりの店ならではの製法ですよね。はい、まあそれが美味しくて美味しくてですね。でまあそこにたまたま冷や汁もあったんで、宮崎名物の、はい、冷や汁もまあ食べてもらいまして、はい、そうですね、だから地鶏とあと冷や汁ですね、冷や汁、はい、冷や汁を食べてもらいまして、まあ満足していただきましたよ本当に、はい、もう本当に、はい。でですね、その後、まあお母さんがやってるお店に行ったんですよ、はい。でカラオケバーみたいなところなんですけど、まあ
その次のお客さん構成によって違うんですけどね、はい、コワーキングスペースとして使ってる人もいるんで、はい、みんなが歌を歌ってるところで仕事をして、はい、3000何百円かなんか分かんないですけどお金払って帰っていくっていう面白い大人もいるんですけど、はい、まあそこでなんかまあなぜか分からないですけど僕なんかおじいさんが来てたんですよ。金曜日に必ず来るおじいさんっていう人がいるみたいで、はい、その人が演歌を歌ってたんですよ、はい、僕も演歌を歌った方がいいのかなとか思って場を乱さない方がいいのかなと思って僕のお父さんが歌ってた五木ひろしを歌ったんですよ。したら見事に綺麗に歌えてですね、はい、まさかの綺麗に歌えたっていう、はい、五木ひろし歌いましたね、はいはい、五木ひろしとあと何歌ったっけな、美空ひばりに私も歌いましたね、はい、美空ひばりとあとテレサテンをなんかうちの連れが入れたんですよ。で一緒に歌おうって言って、おいいよって僕あの全然原音キーで出るからって言って原音キーで僕歌い始めたんですよ。で1行ずつ交代で行こうかって言って、それ僕は普通にあのテレサテンの音程で歌ったんですけど、彼女が何を狂ったのかその1オクターブ上で歌い始めて、それ違うよって言ってマイク越しに言っちゃって、それ1オクターブ高いよとかって言っちゃって、けど彼女はなんか気にせずにそのまま歌い続けるんですよ。で僕はもう普通のテレサテンの歌声で歌ってたんですけど、そうなるとあのとうとうやってくるわけじゃないですか、サビが、はい、時の流れに身を任せはいそこはいいじゃないですか、あなたの国に寄り添いもいいじゃないですか、その次ですよ、ララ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 ラって、あそこも全部1オクターブ上で歌ったんですよ。彼女化け物だなと思いましたね、はい、彼女は化け物だと、はい、信用ならんと、俺を騙しやがってと、一緒に歌わないとか言って結局自分のソプラノ自慢ですよ。本当にやられたなって感じしましたね、本当に、はい、そのうちはなんかその後なんか長渕のリクエストが来てですね、なんか長渕剛歌いましたね長渕剛のあの10万人ライブってあるじゃないですか、10万人ライブバージョンがライブダムって入ってるんですよ、はい、でまあ私の母のお店ってなんか定休品を入れないっていうポリシーがあるみたいで、安っぽく見られたくないっていう、そんなうちは安い店じゃないよっていう、まあ実際他のお店よりも高く取ってるんですけどお代を、はい、安っぽいお店に見せたくないっていうのがあって最新機種を入れてるんですよ常に。だから長渕剛の10万人ライブをボーカル長渕の声ありと声なしと選べるんですけど、声なしバージョンを勝手に入れてて、はい、これで、はい、乾杯歌ってって言って乾杯歌いましたよ、はい、で僕調子に乗ってじゃあ他にも長渕入れていいって言って、トンボトンボ、はい、トンボ歌いたいって言って、トンボも10万人ライブバージョンで、はい、そしたら前奏がやけに長いんですよね前奏が長えって言ってはい、まあまあいい曲ですけどね、トンボもね、はい、
まあ、そんなことをしてるうちにですね、はい、金曜日のお方もお帰りになって、でコワーキングスペースに使われてた方もお帰りになって、でなんか、まあ、常連さんみたいな人もいるんですけど、常連さんもなんかお帰りになって、もう12時になって僕たちだけになったんですよ。はい、まあ、1時にお店閉まるんですけど、大体それより前に早めに帰る健康的な人が多くて、はい、どうせ料金一緒なんでね、はい、早く帰ってくれた方が楽なんですよね、まあ、お店としてはね、はい、で僕らだけは残って、でちょっとだべって母と、はい、だべった後なんか、なんでそんなに今日は遅いのって言われて、いや明日遅くなりそうだから今日のうちに遅めに寝て遅めに起きようかなと思って、じゃないと明日最後の最後にくたばっちゃうんでっていうふうに言って、なるほどちゃんと考えてるのねとかって言って、ああまあねとかって言って、で母にホテルまで送ってもらって、で今ここにいるという感じですね。はい、そうですね。いやー、まあそんなこんなでね、はい、まあ演歌をたくさん歌ったっていう日でしたね。はい、まあ、客層に合わせてですけど、本当老若男女いろんな人が来るんでね、僕のお母さんのお店は、はい、本当にいろんな人が来るんで、はい、なんかまああっち系の人からいろいろですよ、本当いろいろですよ。はい、はい、まあいろんな都政を渡ってる人が、都政を歩んでいる人が来るお店なんですよね、本当に。はい、まあ大会社の会長さんからヤクザもんまでやってくるお店なんですけど、はい、別にあれですよ、普通になんか若い子も来ますよ。はい、二次会でバーって。おばちゃんまた来たよみたいな感じで、はい、そうですけどね、今日は高齢者の日でしたね。はい、そうですね、はい、いやー面白かったですね。はい、五木ひろし歌ったの面白かったですね。それで褒められたのが面白かったですね。で僕も案外歌えたなと思って、もうやっつけ本番で歌ってみたんですけど、あ、歌えるじゃんって、はい、そうなんですよね。そう、五木ひろしを歌いましたね。はい、まあ、お父さんが歌ってたから歌えたんですけどね、僕は。はい、そうですね、はい、明日はいよいよ、まあ、実質の最終日は明日なんですよね。はい、明日は結構ゆっくりして過ごすつもりです。はいはい、宮崎で一番有名なお菓子屋さんに行って、まあとんでもないデザインのスイーツを食べて、それを昼ご飯にして、はいはい、とんでもない何これみたいなやつがあるんですよ。はい、まあそこは本当にもう何百種類とお菓子やら何やらいろいろあるんで、甘いものばっかり、いやしょっぱいものもあるか、はい、まあ、お菓子類があるんで、そこの工場店っていうところに行くんですよね。工場店、はい、工場が併設されていて、作りたてのものが店頭に並ぶという、もう素晴らしいお店なんですよ。はい、実は私たちが泊まっているこのホテルの向かい側に本店があるんですけど、その本店よりも工場店に行った方が美味しいんですよ。はい、その工場店がうちの実家の近くにあるんで、はい、そこにちょっと連れてってもらって買ってこようかなと、はい、そういう魂胆ですね、明日は。はい、あとは友達なんか5人ぐらいで、はい、飲むって感じですね。はい、そうですね、明日はそんな計画ですね。はい、でまあそうですね、そのうち1人がまあなんか2次会行きたがりな人なんで、はい、どこに行くか分かんないですけど、もしかしたらお母さんのお店に行くかもしれないですけど、はい、そうですね、
まあ結構遅くなるんじゃないかなと見てます。はい、そうですね。ヘパリーゼとか買って飲んどこうかな。宮崎久しぶりなんでね、僕もちょっと肝臓がな、まだ宮崎の肝臓に慣れてないんで、はい、本当に宮崎の人飲みますからね、それが普通ですからね、しかも、はい、絶対寿命縮むぞと思ってますけど、はい、まあそれはいいとして、はい、そうですね、明日は二次会ですね、多分二次会ありですね、わかんないですけど、まあけど、あってもいいですよ。明日は、明後日か。明後日帰るんですけど、東京に。はい。なんていうか、遅めに起きて、東京に早めに帰るみたいな、ちょうどいい塩梅の便に乗る予定なんで、はい。そうですね。なので、まあ、結構、余裕持った感じで過ごせそうですね、最終日は。なので、明日が実質的最終日ということで、はい、昼寝もしようかな、昼寝もしといた方がいいかもしれないですね、もしかしたら、わかんないですからね。とにかく、まあなんていうんですか、東京だとそれはお酒ハラスメントだって、アルハラだって、アルコールハラスメントだって言われそうなことでも、宮崎ではそんなのは、なんていうんですか、むしろ礼儀としてやるべきことみたいな感じでついでやるんで、はい、それが宮崎ですから、はい、そうですよ、それが宮崎ですから、はい、そんげな夜明かこっちゃいかんがみたいな感じですよ、はい、宮崎弁で言えば、はいはい、もっと強かじゃろうがみたいな感じですよ、おめえもっと強いだろうって飲めよみたいな、飲むぞみたいな感じですよ、はい、そういうノリで行くんでね、はい、そうですね、多分わかんないですけど、わかんないですけどね、はい、まあ明日のお楽しみということで、そんな感じですかね、はい、いや今日はちょっとね、母が迎えに来るまで時間があったんで、ちょっと配信とかもしてたんですけどね、はい、明日はそんな余裕はなさそうだな、もう今日とにかくできるだけ遅くまで寝てたいんで、はい、今日はもうできるならば11時ぐらいまで寝てたいですね、はい何時間寝てんだよっていうぐらい寝たいですね、今日は。はい。本当に眠たいですね。はい。いい夢見れそうだな、本当、今日は。ですね。いや、睡眠大事ですね。昨日睡眠不足だったんでね。睡眠不足だったんでね。そうですね、おばあちゃんともたくさん話しましたよ、もう本当。おばあちゃん元気なんですよね、魚2匹も食べるんですよ、今日も見てたんですけど、なんかすごいっすよ、食欲が、96歳の食欲じゃないですよ、あれ新聞は見るわ、テレビで情報もキャッチして、もうバッチリですからね、はい、お母さんの見たいテレビの時間になったら、おばあちゃんが自らそのチャンネルに事前に5分前に切り替えといてあげてるらしいですからね嘘でしょって96歳のおばあちゃんがそこまで聞くのって感じがするんですけど、本当にやってるらしいんですよ、そんなことで、僕その息子の息子なんで、はい、僕も結構長生きするんじゃないかなと思ってますね、はい、やだなけどね、頭がボケなければ僕長生きしたいんですけどね、本当ね、はい、そうですね、まあそうですね、
どうなることやらですね、本当。そうですね。あ、それはそうと、ショートシネマを撮る団体が初顔合わせをそろそろやることになったんですよ。もうメンバーほとんど決まったみたいで。女の子、演者は女の子1人と男2人で、そのうちの1人が僕で、もう1人は僕より若いんですけど、なんか坊主頭にひげ面っていう感じの人で、ちょっと個性的な方で、まあ撮りたい映画によると思いますけど、ねえ、どういう配役になるのかちょっと不思議ですね。僕はこうやってこんな感じで結んで、なんかアートやってるお兄ちゃんみたいな感じで、ストリートアートやってますみたいな感じのね、お兄ちゃんでしたみたいな感じで、今はちょっともう年いっちゃったんで落ち着いてますけどみたいな感じでこうやって出るのもいいかなと思いますし、そうですね。女の人がなんか名前見る限りすごい若そうなんですよね。だから年齢ギャップがあるなと思って、どうしようかなと思ってるんですけどね。いや、責任者の人がなんかもうこれでとりあえずこのメンバーで立ち上げようみたいなことを言ってるんで、そうっすかみたいな感じで、まあだったらもういかようにも僕を使ってくださいっていう感じで、やるんですけどね。ショートシネマ、とりあえずショートシネマの映画祭が日本にはなんか10個以上、てかもしかしたら20個以上あるらしくて、下北沢映画祭とか、例えば東京だとなんかいろんな各地、全国各地に映画祭があるみたいで、ショートフィルムの、それにまあなんか選んで、この映画祭の出品を狙うんだったらこういう作品を作ろうみたいな感じでやっていくみたいですね。楽しみですね。そうですね。まあいろいろ手出していこうかなと思ってます。楽しいこと、楽しそうでクリエイティブなことで、まあ新しい挑戦につながること、やっぱり新しい挑戦しないと頭良くならないですからね。そうですね。常に挑戦心を持って、別に大きなことじゃなくていいんでね、小さな挑戦を持ってやっていこうと思います。ですね。そうですね。本当に。まあ、ダンスクラシックのバンドでドラム叩くのも一つの挑戦。挑戦？挑戦じゃないな。それは遊びですね。すみません。それは遊びでした。何の挑戦もないですね。今までで一番ドラムが簡単なバンドになると思います。楽しむためのバンドに入っちゃったんでね。僕が。自分か、自ら選んで。あ、このバンドが一番お客さんを楽しませそうだなと思ったんで入りました。常にうちのバンドがいつも一番盛り上がるイベントではっていうふうにリーダーの方がおっしゃるんで、まあその言葉を信じてやってみようかなみたいな、それぐらいのノリですけど。そうですね。まあすごい簡単なんで、もうなんていうか、本当楽しみながらやるっていう感じですよ。そうですね。目線も、そうですね。じゃあ、そろそろ、この配信も今日は終わりにしたいと思います。そうですね。お時間が参りました。ということで、今回の配信は以上となります。また、次の配信、または別の配信でお会いしましょう。さようなら。おやすみなさい。明日ご覧になる方、おはようございます。そして、良い一日をお過ごしください。チャオ。